ねえねえ君、そこのギャンカは調子ナンパじゃないよ、ナンパでナンパじゃないよ。はい、行かないで行かないで、ごめんなさい。はい、本当に申し訳ないと思っています。反省文も書きます。で、おーい、ひまひま、ワンちゃん、お姉さんとお茶でもしようよ。ダメ？なんで？この後、織田信長の城を燃やしに行く。マジか、それが下克上ってことね。じゃあ、この気持ちを伝えるために歌うね。今夜もぶち上げこのパーティー、イエイ、いつでもかませてベースライン。道の上で寝たり、女の子に声をかけたりしたらいけないんだよ罪の容疑で、自称優良物件平田七海容疑者が逮捕されました。容疑者は、キモかったのは認めるけど、私だって可愛い女の子とおしゃべりしたい、したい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 、やだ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 、ダバダジダバダジダバダジダバダ。ニュースをお伝えしました。ひどい目にあった。反省文もたくさん書かされたし、女の子からパンチもされた。Bye-bye.